はい、こんばんは。新町 TV へようこそ。本日はですね、竹谷ダムの方にですね、岡山県吉備中央町にありますダムです。何回か動画の方にもご紹介しております。そちらの方に魚釣り大会に行ってまいりました。今回久々ですね、メインキャスターと一緒に2人で釣り対決ということです。それでは動画の方どうぞ。今日持ってきとったっけ。はい、ワーム。俺上釣りしかしたことないから。あの木の下。